今回は2012年から2013年にかけて放送されたアニメガールズ&パンツァーの第5話を見た当時の視聴者の放送終了後の反応を紹介していきます。それではどうぞ。日常パートも戦闘パートもすっげー面白かったわ。4話に引けを取らんぞ。内容が濃くていいよね。いい意味で30分とは思えない。無線が盗聴されたから携帯で連絡にはそうきたかって言っちゃったわ。圧倒的な資金の相手を K で倒すのはやっぱり王道で小気味いいな。ごめん。俺 A パートで不覚にも泣きそうになった。いいじゃん。すごく面白かった。今後も熱い戦車バトルと女子高生の日常をミックスしたカオスな世界が見たい。やべえ、これマジで面白い。ほんわか雰囲気が、戦闘が始まった途端、一気に緊迫感に包まれるところとか最高すぎるわ。サンダース付属の隊長さん。フレンドリーで良いわ。サンダースの隊長、フランクでいい人だな。俺の中ではダージリンちゃんと双璧だわ。サンダース隊長、編成探られてバレたのに変えないとか、正々堂々すぎる。器でかいわ。ゆかりが得意げだったけど、相手こう、作戦変えてくるに決まってるだろうと思ってたが、K がバカ正直だったという見事なオチ。サンダースの隊長さんは、可愛いし明るいしいい人だし、かなりいいな。でもいい人すぎて、下がずるいことしてるのに、気づいてないのはちょっとマイナスか？このメンツで、シャーマン重量相手とか、絶望的すぎわろた。そこは戦術等でかな。戦車戦が想像以上に駆け引きあって面白いな。ファイアフライは凶悪だから嫌だよな。やっぱ、三突が頼りなんだな。まあごくごく順当だが。おけいさんは、傍受して入手した情報と知らずに戦ってたけど、それを知った時どう反応するだろうか。K はいいやつっぽいから、傍受機のことを知ったら、フェアじゃないって言って、ありさを折檻だな。通信の傍受が出たことで、急に戦略性が出てきたな。通信員なんていらんやん、とか思ってたけど、存外バカにできない。戦いにおいて、情報は何より大事だろう。西住殿が相手の行動を利用して、すぐ対処してるのはかっこいいな。つかあんだけ戦力差あるんだから、無線傍受とかしなくてもいいよな。変に作戦にこだわるより、全体固まって突っ込むだけで十分。無線傍受は、史実の第二次大戦で、米軍が敵の暗号を解読していたことを、モチーフとしているんだろう。無線がダメなら、携帯電話を使えばいいじゃない。まさに現代っ子。当時では考えられない斬新な発想。気難しそうなメンツとも、電話番号交換して連絡を取ったか。前回は活躍できなかった武部さん、今回の主君だな。公式戦は、殲滅しなくてもいいのね。フラッグ戦だからね。これ、台数無制限とか？ 1 回戦は、重量までかだってさ。10台までなら今後台数合わせに、アリクイさんチームや風紀委員チーム、自動車部チームも参戦か？ 1 回戦は重量までと言ってたけど、2回戦以降は使用可能台数がもっと増えるのか？減ることはないよな。今回は完全な中隊編成にはできないから、の件からして、16両、各5両ずつの3個小隊プラス、中隊長車、は行くわな。砲弾の総数は決まってる。っていうのは今後重要になりそうね。これはちょっといいルールだよな。車両を増やすと、各車両に回せる砲弾数に、制約が出るわけだ。マコがついていた、戦車道大会の、出来レースチックな部分が気になる。伏線なんだろうな。スパイやら盗聴やら、マジでルール無用の戦やないか。誰もが一匹の獣だ。秋山殿は、確かにルールブックには傍受機を打ち上げちゃいけない、なんて書いてないですね。と言ってるだけで文句は言っていない。この辺は、秋山殿の戦車道に対する姿勢が見て取れる、良いところ。4話でもももちゃんが言ってたけど、生徒会がひた隠しにしてる、絶対に負けられない理由、ってなんだろうな。ミホリンがいないとおしまいなんだっけ？なんでいきなり戦車道を復活させたのか、なんでお笑いの戦車道は廃れたのか。会長は実に堂々としてたな。さすがや。それにしても計算いい人すぎんだろ。どんだけ器でかいんだ。会長がサンダース隊長とフランクに会話してたのは、アドリブ対応なのか、前に会ったことあるのか。二人とも社交性高いのと、乗り合わせんの上手いのが化学反応を起こして、初対面であれやったとも考えられる。前から言われてるけど、会長やっぱ経験者かもな。中学時代とかで、それでもともと知り合いなのかも。5話に不満があるとすれば、ももちゃんの基地っぷりが抑えめだったところ。
ももちゃんはトリガーハッピーで、すぐに弾打ち尽くしそうだから、フラッグ者としておとなしくしていてもらうという、西住殿の作戦です。生徒会チームは、一番重要なフラッグ者を担当してもらいます。といえばももちゃんのプライドも保たれるからな。1年生チーム、短期間でよく成長したな。敵前逃亡しないとは。1年組の社長の子が成長したな。ちゃんと役割果たして生存しとる。撃破なくてもこれは褒められる。何よりも、1年チームが6車両に追撃を受けながらも、美穂の指揮通り、行動できたのは素晴らしかった。まだ M3 も生きてるし、確かに1年生の頑張りには安堵した。俺は1年生チームが、坂口ちゃん励ましながら、逃げてるシーン見れただけで満足です。やればできる子だよって励まして、6両包囲から逃げ回ってるのとか、砲弾当たってうるさい音をしてるのに、耐えてる1年生とか、先週のあれから考えると感動ものだ。反撃しながら逃げるとことか、前回の反省から格段に頑張りが見えて、涙出そうだったよ。黒森峰は、今まで9連覇で去年準優勝って、微妙に伏線張ってきたか？美穂が元副隊長って言われてたし、去年の決勝で足引っ張ったとか、そんな感じかな。美穂は副隊長時に、どんな決断を下したのか気になる。それで昨年の優勝を逃したんだろうけど。そういや美穂さんって、副隊長だったんだな。名門の副隊長が、ある日突然新山校に助っ人とか燃えるやん。真帆、まだ戦車道を続けているとは思わなかった。ああ、小屋お姉ちゃん頭の中、美穂ちゃんのことでいっぱいで、ぐるんぐるんですわ。顔に出ないだけで、美穂と同じレベルのシスコンな予感がする。間違いなく内心喜んでるだろうな。テレビインタビューで、逃げないことって言っていたのは、美穂に対して、戻ってこいって言ってるんだろうし。秋山殿、大人気だな。でも両親の写真見て、寂しそうなレイジェイちゃんに、グッときたよ。まこの子の表情はやっぱり。まこがゆかりの両親との写真を見てるシーンは切ないな。おばあしかいないもんな。秋山の両親のこと聞いて、まこ殿は影のある表情。沙織殿は美穂殿が落ち込むと、すぐ元気づけてる。ああもう、細かいし最高やで。戦車塗り替えたり、制服支給されたシーンが良かったな。カラーリングは、さすがに本戦じゃまともになるのな。戦車のカラーリングは残念な気もするけど、ようやく全員本気を出してきた感じでいいな。カラーリングが戻って、戦車判別するのに、少し時間かかるようになったな。それでもカラーリングのおかげで、なんとなくの形は覚えてるからな。考えた人すげえな。シャーマンって言うから、ミコが出てくるかと思ったのに。シャーマンは人名。南北戦争の時に北軍の将軍だった、ウィリアム・シャーマンにちなんでいます。シャーマンは、75mm 砲搭載型と、76mm 砲搭載型がある。どちらかといえば、75mm は対歩兵用、76mm は対戦車用の仕様。ファイアフライってのは強いの？強いのなら全車それにしてしまえばいいし、それは大人げないというのなら、なぜ1台出したのか？ 17ポンド砲は大人げないです。数が少ないから、後のこと考えて温存するつもりなんじゃない？ここで負けるとは思ってないだろうし。ファイアフライは、車体はシャーマンだけど、四方だけをイギリス製の17ポンド砲、76.2mm の超砲身に換装したもの。これで火力は、ドイツ重戦車にある程度対抗できるようになったけど、当然無理のある改造なので、砲塔内が狭くなって、使いにくくなった面もある。それなので、切り札的存在ということなんだろう。シャーマンは、ずらりと並んだ時のマスが魅力だな。一番手前が 76mm 砲積んだやつで、一番奥が例のファイアフライ、他が 75mm 砲搭載してるんだと思うが。戦車から顔出してたけど、あれって弾が当たったら痛いよね。車内にいたら狭い隙間からしか周囲が見えないので、待ち伏せされたら発見するのは極めて困難。だから戦車から顔出して周囲を見回るのは必要なんだよ。レーダーとかないの？あったけど、当時戦車には使われてない。当時の戦車にレーダーはないよ。目視。そんでバカみたいな待ち伏せでやられるのがかなりある。上から見てたら防げたようなことも多数。カバは、攻守ともに強くて走るのが遅いって、サントツの特徴と合ってる？カバは走るの速いぞ。サントツは、攻防走、いずれも優秀でかつ低コストの名車。
弱点は砲塔がないので、射撃をするには、車体そのものを回転させねばならず、戦術的柔軟性に欠けることだけど、待ち伏せではその弱点は問題にならない。なので対戦後期の防御戦闘では、多数の連合軍戦車を撃破し、史上最も多数の敵装甲車両を撃破した、という栄冠を有しているんだ。ドラゴンワゴンが、メニュー運んでくる喫茶店いいな。冒頭の小林元文とか、バウアータンとか、ネタまみれだったな。秋山部屋の、バウアー注意ポスターに爆笑した。いきなりどでかいポスターがドーンで、びっくりしたわ。地下クレジット見返したら、素材協力に小林元文。やけにそっちのネタ多いなと思ったけど、相変わらずハイクオリティな小ネタの数々。列車放射量まで出すなんて。バスト82、ウエスト56。重要な情報感謝する。ウィキに記録した。ゆかりちゃんが、オットボール3等軍曹って名乗ったの、どうせ何か元ネタあるんだろうなと思ったら、案の定あった。戦略大作戦、ウィキより、オットボール軍曹。壊滅した戦車隊の一員で、現在は無所属。シャーマン戦車産業を率いている。随分古いの持ってきたな。ミリネタが前面に出てるわけではないけど、よく見たらミリネタだらけっていうのは、すごくいいバランスだと思う。よく見なくてもミリネタだらけだよ。次から次へと目が離せない。ダージリンさん、格言大好きっ子なの？毎回ネタ用意してるの？ダージリンちゃんの格言が、何を言いたかったのかよくわからん。数に物言わせてるだけじゃダメ。ってことだと思ってる。完璧なんてないんだよ、的なことだと思った。年寄りは大事にしろとか、そういうことだと思う。何でも持ってる。負ける可能性もですか。って解釈でいいだろ。とりあえず笑っとけば、英国人の仲間入りだよ。ははははははは。地獄とすら通信できるんだから。ってことで、傍受のことをほのめかしているんだと予想。地獄のホットラインは、話をしている間に、通信傍受機が映ってることから、これにかけてるっぽいのがわかる。だから、相手の通信を傍受することが、悪い方向に繋がってるってことを言いたかったんじゃないか。ってのが大方の予想。それゆけ、中堅秋山殿。このコーナーでは、戦車オタな、うざかわいい秋山ゆかり殿の魅力を、気まぐれに紹介していきます。それではどうぞ。第5話は秋山殿にとって、完全に追い風となった。秋山殿の株が、爆上げストップ高でしたな。秋山殿はほんと可愛いな。今まで猫派だったけど、すっかり犬派になっちゃいましたよ。それにしても、秋山殿が犬頃可愛くてたまらん。くせ毛の頭はシャワシャ撫でたい。理解ある両親で、いいよね秋山殿の母ちゃん、若くて美人すぎんだろ。ちょっと好みだった。ゆかりママを見るに、このまま美人に育つ可能性も大だな。お言葉ですが、あの試合の美穂さんの判断は、間違っていませんでした。これだけで、現外にゆかりのこれまでの日々が想像される、いいセリフだった。今回はセリフ特に良かった。西住殿を擁護したり、励ますゆかりん、単なるミーハーじゃないって一面が、垣間見えてよかった。去年の大会で、本当に尊敬に値するだけの、何かがあったんだろうな。この犬、スパイとしても超有能すぎるよ。なんで今まで友達いなかったのか。不思議なくらい。秋山殿、あんないい子なのに、友達がいなかったのはおかしい。パンチパーマの女子小学生とか、そりゃ友達できないわ。両親もなぜ止めなかった。オットボール3等軍曹が、新生ぼっちすぎて泣いた。でもみんなの優しさにもっと泣いた。まさかの単身スニーキ2部ミッションにはロタ。必死こいて逃げた割に、帰りがけに動画編集する余裕があるのはどうなんだ。サンクス感は笑った。秋山殿、オタコン、聞こえるか。サンダースに潜入した。着替えようとして、カメラの存在に気づいた時の、秋山殿可愛すぎるであります。百行、最高だぜ。ああ、思った通り、シャツネクタイが似合うわ。この子はかっこよくもなれる。スパイ活動はともかく、質問するのはいい度胸だな。密航して、動画撮って、帰りに編集までして、戦車以外のこともなかなかにスペック高くて、改めて惚れ惚れするな。まあ暗号チーム全体的にスペック高いけども、美穂のバスト数値とかに、やたら反応してたのは、大好きな西住殿のスペックが知れたからですか？ゆかりんは、目視で3サイズ測定できるから、やはり私の目は間違ってなかった、と思ってる。秋山殿の声とキャラは、癖になるよな。ガルパンオモスレイ。毎回想像の斜め上を行く何かがあるな。いや、素晴らしい。
戦車喫茶から潜入ビデオ、戦闘パートに至るまで、終始面白かった。戦車喫茶あり、潜入あり、友情あり、通信傍受機あり、なんでもありだな。戦闘シーンをこんなにドキドキしながら見るのって、小学生の時以来だわ。来週は総集編っぽいけど、ちゃんと見よう。このアニメ見て、このスレ見てなきゃ、三突の砲撃に頼る作戦。まあよく考えて妥当だなとか、下り顔で思う自分もいなかったと思うと不思議。間口広くてにわかも楽しい。こんなに面白いのに、ワンクールなのが辛い。俺たちが真摯に応援し続ければ、息の長いコンテンツにできる。はず。ご視聴ありがとうございました。良ければチャンネル登録、高評価、コメントなどよろしくお願いします。それではまた。